所が近かったバラバラの二人そばにいるか何でもなかったなうわもう何年だろうかしわだけ増えたなうんざりさ君は当たり前だ知ってること知らぬことも多分世界一なんだよだわどこまで行けるかわからないのに心踊り続けてきたんだ漫才やってらんないよお前。まず本気で言ってんのか。本気で言ってたら武道館で30分も漫才やるわけねえだろ。正康元気だったか。今親父降りてきたのか。いい加減にしろ。どうもありがとうございました。